井幸せ元気国体は連日熱い戦いが繰り広げられ盛り上がりを見せています。高浜町では7日トライアスロン競技が行われ、チーム福井の選手たちが活躍を見せました。大会では6日の競技説明会が台風の影響で高浜町文化会館を会場に行われ、野瀬町長が全国から集まった選手たちを歓迎しました。全ての競技が高浜町を象徴します海に関わる競技でございます。今後ですね、高浜町のトライアスロン競技がしっかり根付くことを期待しておりますし、そして参加される皆様のご健闘を大会の成功と合わせましてご記念いたしまして、歓迎の言葉といたします。7日には福井県から男子2人、女子2人を含む都道府県の代表選手およそ180人が出場して、高浜町和田の特設会場でトライアスロン競技が行われました。ポイントマーク、トライアスロンはスイムとバイク、ランの3種目を連続して行う競技で、超人的な体力と精神力が必要なことから鉄人レースとも言われています。今大会は台風の影響もあり、スイム、バイク、ランの距離が本来の国体距離の半分となる 25.75 キロで行われました。このうち青年男子は福井県スポーツ協会の佐藤蓮選手がスイムで9位、バイクで12位通過と苦しい展開となる中、最後のランでラストスパートをかけ見事1位となりました。僕自身優勝っていう経験が今まで一度もなかったので、この福井国体で地元の福井の皆さんの前で初めて優勝っていう結果を出すことができてすごく嬉しく思います。福井の子どもたちだったり関係者の皆様が応援してくださったので、すごい力になって最後までペースを崩さず走ることができました。また青年女子は福井県スポーツ協会の岸本新奈選手がスイムで8位、得意のバイクで一気に順位を上げ3位通過となり、ランでもそのまま順位を保ち3位となりました。世界で戦える選手になるための第一歩だと思っているので、今回の3位という結果は本当に自分の中に今後につながるいい結果だったんじゃないかなと思います。このほか福岡飛楽選手が5位に、また浅海健太選手が6位に入り、共に入賞を果たしました。大会は時折激しく雨の降るあいにくの天候の中でのレースとなりましたが、選手たちは沿道の声援を受けながら次々とゴールしていました。なお福井は7日の競技結果を受け、50年ぶりの天皇杯と初の皇后杯獲得が決まりました。